台風5号は日本の東の海上にあって今後も発達しながら北上するでしょう。あさって日曜日には進路を次第に西寄りに変え、月曜日頃には風速25メートル以上の暴風域を伴って東北付近にかなり接近し上陸する恐れがあります。東北では日曜日には30メートルの最大瞬間風速が予想され、波の高さは7メートルと大しけとなるでしょう。月曜日にかけて大荒れの状態が続く見込みで、暴風や高波、土砂災害、交通機関の乱れなどに警戒が必要です。